ピンポン。ああ、状況が飲み込めない。何を言ってるんですか。青春の1ページ、自転車の2人乗りですよ。2倍に背中を預ける2人乗りなんかねえよ。てか2人ってあと1人は誰やねん。はい、何を言ってるんですか。そんなのここにいる同級生が誰もいないんですが。お前、ちょくちょく心霊現象に襲われるな。青春がしたい。すれば手伝って。手伝ってどうにかなる問題なのでしょうか。まあええわ、具体的に何すんねん。そうだ、告白なんか青春っぽくないですか。あ、せやな。じゃあ先生が告白するんで受けをお願いしてもいいですか。言い方。じゃあ行きます。はい。あかりちゃん。なんや。実は前から私思ってたけど言えないことがあって。なんやねん。あのね、ちょっと恥ずかしいんだけど。早せや、ここ歩がしついてるよ。なんの告白しとんねん。いや、だって言っとかないと恥ずかしいでしょ。あ、うちがめっちゃ恥ずかしいわ。早えや。てか、なんで頭に歩がしついとんねん。もちろん。うわ、たししまくぞ。やるならちゃんとやれや。じゃあちゃんとやります。はい。あかりちゃん。あかりちゃんのその豊満な胸が好きです。下心を少しは隠せや。ボケなす。しゃあないしゃあない。やかましいわ。マジでちゃんとやれや。オッケー。あかりちゃん。はい。私、あかりちゃんの天使のようなその笑顔が大好きです。私と付き合ってください。あら、その顔やめろ。ピンポン。リンク当たったらどうしよう。そんな機会は一生ないから安心しろ。いや、でもほら、万が一、僕が一、天文学的確率でありえるかもしれないじゃないですか。まあそれは否定しないが。というわけで今から宝くじを買いに行こうと思います。じゃあ、あかりちゃんは宝くじ買う役やってくださいね。宝くじ買いに行けや。らっしゃいらっしゃい。10枚欲しいんですけど。ドリアンジャンボでよろしいですか。めっちゃ臭そう。ドリームジャンボね。他になんかあるんか。うちで扱ってるのはこちらのドリームジャンボとこちらたまごっちですね。なんでや。ああ、お客さん知らないんですか。何がや。このたまごっち、画面をこのコインで削るとキスがつきます。でしょうね。スクラッチじゃねえんだから削んじゃねえ。あとちゃんとお掃除しろや。気になるんだよ。はい、じゃあドリームちゃんご10枚ね。はい、よろしく。毎度。あ、カラス、気をつけてください。あいつ購入した宝くじを奪いに突撃してきますよ。何人も被害に遭ってる方がいます。そうなんか。まずい。あかん。くっ、この宝くじだけは何としても守らなければ。あら、何を取られとんねん。わあ、どうしよう。卵みたいなツルツルお肌。気にかけるところそこなの。ああ、びっくりしたわ。じゃあ申し訳ないけど、うちは無事だったんで帰りますね。待ってー、見捨てないでー。怖い怖い怖い。ピンポン。ビーフラビーフラパッパパラパ。何それ、先生の脳内を表現した歌ですか。違います、全然違います。うわうっざ。今日はあかりちゃんに紹介したいおもちゃがあって。はあ、おもちゃね。まずはこちら、地獄のビーフラ。あんやそれ。まあまあ、とりあえず調べてみてくださいよ。はあ、言うておもちゃやろ。そんな面白いことなんてあるんか。面白すぎ。なんやこれ、とんでもない吹き戻しの量や。一応子供用やんな。このデザインとネーミングはどうなんや。多分ですけど、パーティーグッズ的な側面が大きいのかもしれませんね。ああ、確かにな。お次の商品はこちら。なんや、アンパンマンやん。このおもちゃ、頭を押すとアンパンマンマーチを流しながら転がるという可愛いおもちゃなんですが。ええやん。少し動きがお茶目だと話題に。はあ、そうなんか。どんな感じ。こんな感じ。なんだろう、形容しがたい。思いのほか不気味な動きをするので、これを購入した方の娘さんが号泣してしまったそうです。なんて悲劇や。最後を飾るのは皆さんご存知、オーリーさんですね。誰やねん。え、どんでオーリーさんをご存知でない。大体の人は知らねえよ。では説明しましょう。よろしく。なんとこのオーリーさん、飛び方が命を刈り取る形をしてると話題に。どういうこと。こういうこと。おふぅ、何落ち着いとんねん。てか普通に危ないわこれね。命刈り取りそうでしょ。冗談抜きでシルクくらいは刈り取られそうや。